市長です。こんにちは。そうですね、南大沢にアルケミストを見に来ました。プレゼンターメンバーにもうすっかりなっております。2人組天才ユニットアルケミストをご紹介いたしましょう。プレゼンター TV をご覧の皆様、こんにちは。アルケミストです。アルケミストでございます。太郎です。入井啓太です。さあ、というわけでございましてですね、はい、このご覧の青空でございますけれども、はい、南大沢という、ね、はい、町でフリーライブさせてもらってます。いつもお世話になっております。ありがとうございます。さあ、ということでございます。今年もね、出ました、9月の3日、はい、出させていただけるということで、こちら上野がね、本当に楽しみですね、はい、もう夏の総決算というかね、はい、これをもって夏が始まる、いや終わる、どっちなんですかね。すいません、ということでございます。今日はどうしたんですか、ガラガラ声で。あのちょっとね、あのオカマバーのね、あの先焼きしたママみたいなことになってますけど、寝起きみたいになっちゃって大丈夫です。ちょっとね、あの風邪ちょっとねやっちゃいまして、こじらせる系の。そうなの、そうなの。ちょっと風邪ひいた時の方が歌がいい感じなのはどういうわけですかね。これなんでなんでしょうかね、うん、あのただね、あのこの声は無理して出してる声なので、うんうん、あんまり良くないんですね、喉には。ハスキーな、ケイフースクみたいな。ねえ、はい、まあ、あのお大事にしていただいて、はい、あ、まあ、9月までにはしっかり直しますのでね、はい、ぜひ皆さんもですね、僕たちだってね、去年もそうだったんだけど、うん、あのワンマンライブをやっぱり夏のワンマンライブやらないで、うんうん、こうここにね、ピーク合わせようよっていうような。それ大丈夫なんですか。いいんです。去年も思ったんですけど、あの、はい、やらないでというかね、その夏の活動のピークをこちらに焦点合わせさせていただいてですね、はい、こうみんなで盛り上がっていけたらなと思っております。はい、ありがとうございます。ツアーのメンバーで皆さんおなじみ、ね、そして今回翔太君もいるし、ね、ビアンコもいるし、ネビアンライブリー超久しぶりじゃない。久しぶりですね。ネビあれ、ネビしねえってことないんだっけ。ありますもん。もうちょっと前ですけどね、やってたんですけど、うんうん、最近ちょっと空いてて、でまたちょっと久しぶりの大会、ね、そしてまたご縁があったということでね、はい、いうことでございますので、皆さんぜひ友達100人連れてですね、はい、上野に集まっていただければと思います。はい、こちら、はい、上野水上野外音楽堂でございます。上野1200キャパですからね。はい、頑張りますか。満員に頑張りますか。頑張りましょうか。頑張りましょうか。頑張ります。今日もさ、あの1日楽しんで2500円ですからね。そうですね、皆さん考えてる場合じゃないですよ。本当に、はい、ぜひでお願いいたします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあじゃあ9月3日上野水上野外音楽堂で会いましょう。アルキミストでした。ありがとう。アルキミストの2人でした。